はい、2月12日金曜日、マイコスノーリゾートです。長峰エリアから撮影をしています。時刻はもうすぐ12時ですね。天気は晴れということで、そしてですね、今日は祝日ではありません。平日なんですけれども、このように多数のお客さんでにぎわってます。もしかすると4連休を取って、来られてる方もいらっしゃるのかなと思います。全体的には学生さんでしょうかね、20代の方の、特にスノーボードの方が多いように感じますね。で、今こう撮影している途中で、結構このガガガガとかっていう音が多分入るとは思うんですけれども、見た感じもそうですけども、決して雪は緩んでません。今上部から、頂上から降りてきましたけれども、雪は全く、緩んでないということで、新潟独特の湿雪っぽい雪ではあるんですけれども、トップシーズンの雪質なのかなという感じがします。で、このゴンドラ乗り場付近ですね、本当にリフト1本分、第1クワッドの本当に端の最後の、あの直線のコースですね、あそこは、10時くらいにこう雪が緩んできまして、だいぶこうシャーベット状にはなってきまして、初心者の方には優しい雪質になってましたけれども、本当にリフト1本分上に上がっただけで、もうこうも雪質が変わるのかと、初めての方は本当に難しいかなというふうに思います。かなりですね、こうして撮っている最中もかなりの皆さんスピードに乗ってきてるんですよね。やっぱりちょっと怖さというかあるんですけれども、私がちょっとどうこう一人一人のスピードをどうこうできるわけではないので、もうちょっとそっと見守るしかないんですけども、もうちょっと喋りながらだったので画像をちょっと今フレームアウトしちゃいましたけど、で上の方に行くとまだ木々に積もった雪っていうのは溶けておりませんで、こんな感じでですね、明日も多分この雪質続くんじゃないかなと思います。より良い雪質を求めるのであれば、こちらのゴンドラ側ですね、長峰エリアの方に行くのがいいのかなというふうに思います。本当にちょっとこの音がすごいな。はい、マイコエリアはマイコエリアでパークですとかね、あとは雪も緩んで足腰には優しい雪質にはなっておりますので、そういった選択もできるのかなというふうに思いますけども、はい、ということで、久しぶりですね、長峰エリアのコースから、コース脇から撮影してみました。はい、ということで以上。